茨の国の地形に随分と詳しいみたいだな。はい。この国の歴史について学ぶに際し、地図もしっかり頭に入れました。お前みたいな奴が連中の仲間にいたら厄介だ。そう考えると、我々に同行させた右大将殿の判断は正しかったのかもしれない。たとえ僕が鉄の者たちに保護されていたとしても、茨の国の土地を荒らす者どもには組みしません。絶対に。その言葉、決して違えるなよ。だからもう夢にふけることはしない。必ず現実の若様のもとへ馳せ参じてみせる。僕はもう二度と迷わないぞ。分かったか、シルバー。お前らしいな、その言葉、たがえるなよ。お前に言われずとも。俺は幼い頃から親父殿とマレウス様を守る騎士になるのが夢だった。その夢を叶えたい。悪い夢を終わらせて、お二人の笑顔を取り戻す。俺はもう二度と迷わないぞ。どうか覚えておいてほしい、セベク。その言葉、たがえるなよ。